はいどうも、ラーメンズの石井です。今日はね、私思ったことがあるんですよ。海外のコメディドラマって面白い場面では絶対効果音で笑う効果音がつけられてるんですよ。あははははみたいな感じの効果音がついてるんですよ。で、その効果音をつけたら本当に動画って面白くなるのかなと思ったんで、ちょっといろいろとね試していきたいなと思いました。でリタゲンはYouTube の広告に出てくるかわいいなベイビーってやつの映像を見てたら、最後まで見てたらその途中でちょっと面白いなと思うところにもうその笑う効果音が入ってて、おこれいいじゃんと思ったんで今回やろうと思いました。ではやっていきましょう。4つくらいやりましたが、今回はこんな感じでゆるーくやらせていただきました。それでは、ご視聴ありがとうございましたということで、次の動画を見てください。それでは、じゃあね。